本日の動画では反射区の簡単な解説を入れて紹介していきます。施術の音だけを楽しみたい方はもう一つ施術の音のみの動画もアップしますので、そちらでご視聴ください。すいません、ちょっとマイク当たっちゃって。お許し失礼しますね。足の裏には全身の器官や内臓とつながる反射区と呼ばれるポイントがあります。そこを刺激していくことで、その器官の働きをサポートしたり、全身の巡りを良くしたりする効果を期待して行われるのが、皆さんがよく耳にする足つぼマッサージになります。本日は反射区と簡単な解説を入れて紹介していこうと思います。まず心臓の反射区ですね。血液を全身に送り出す役割のため、血流や循環機能の改善をサポートしてくれます。深呼吸しながらゆっくり押すのがおすすめです。次に腎臓です。腎臓は血液をろ過して老廃物や余分な水分を尿として排出します。腎臓、尿管、膀胱、尿道と続くこのエリアは、むくみや疲れを取りたい方はしっかり流していきましょう。今痛みとかはどうですか？大丈夫です。腎臓から尿管、膀胱、そして尿道へと流していきます。老廃物を流しやすくする腎臓エリアが終わったら、次は足の先端、指周りから順番に施術していきます。まずは指の先、5本指全部ですね、前頭動になります。鼻の奥にある空洞で、呼吸や声の共鳴などにも関係します。花粉やアレルギー症状が気になる方、頭をすっきりさせたい時にも、少しツーンとするぐらいに押すとすっきりします。親指側面が鼻、前面が頭大脳の反射区になります。頭の疲れを解消していきますね。中央の脳下垂体を点押しします。不眠やホルモンバランスの乱れに有効です。人差し指側の親指側面、上が三叉神経、下が小脳になります。三叉神経も顔の神経を司っているので、顔の緊張が気になる方にはおすすめのエリアです。親指の付け根が首の反射区です。続いて、人差し指と中指の付け根の部分ですね。こちらが目の反射区になります。眼性疲労を感じている方などは、こちらも少しツーンと感じるぐらいに押してあげるとすっきりするかと思います。薬指と小指の付け根が耳の反射区になります。次は甲状腺です。甲状腺は代謝や体温調節に関わるホルモンを分泌しています。
甲状腺の次が副甲状腺になりますね。副甲状腺は血中カルシウム濃度を調整するホルモンが分泌されています。次は僧帽筋です。僧帽筋は首から肩、背中上部の方まである大きな筋肉です。特に肩こりが気になる方は、この指と指の間の方からしっかり流してあげるとすっきりします。僧帽筋の下のエリアが排気管支になります。呼吸が浅くなってしまっている方は、深呼吸をしながら刺激してみてください。肩こりや背中が凝り固まってしまっていると感じている方は、こちらのエリアしっかりほぐしていってみてください。副腎は腎臓の少し上を一点押しします。コルチゾールというストレスに対応するホルモンが分泌されています。次が心臓のちょっとした脾臓になります。アレルギー体質のケアにおすすめの反射区です。次に胃、膵臓、十二指腸、全部一緒に流していきます。食べ過ぎや緊張で胃が重たい時に消化を進めてくれるエリアになります。土踏まずの広範囲が小腸のエリアになります。小腸は栄養の吸収を行う消化器官です。腸内環境を整えたい方や、ちょっと硬さが出ている方は優しくほぐしていってください。次に小腸を囲むようにして横行結腸、下行結腸、S 字結腸と流していきます。横行結腸、下行結腸、S 字結腸は大腸のエリアになります。水分を吸収して便を形成・排出していく器官です。便秘やお腹の張りに効果的です。最後に肛門を点押しします。かかとは生殖腺や腰回りのエリアです。腰痛対策や女性でしたら PMS や冷え対策に温めながらほぐすと効果的です。足の内側側面、胸椎、腰椎、仙骨ですね。一緒に流していきます。でかかとの側面が前立腺、子宮、尾骨になります。くるぶしの周りが股関節。股関節からつなげて直腸に流していきます。次が足の外側側面、上側が肩関節、下が肘膝関節になります。でかかとの側面は睾丸卵巣、睾丸卵巣の後にまた尾骨をほぐしていきます。尾骨、くるぶしの周りが股関節ですね。今度は股関節から下腹部の反射区エリアにつなげていきます。横隔膜の反射区です。呼吸に必要な筋肉で自律神経とも密接に関係しています。扁桃腺、下顎、上顎、親指側が喉声帯、小指側が三半規管の反射区です。中央は胸部の反射区になります。
最後に足首前面のくぼみのところですね。上半身リンパ、下半身リンパになります。右足は心臓の反射区がないので腎臓から始まります。腎臓から尿管、膀胱、尿道と続くエリアはむくみの軽減、利尿作用の促進、疲労回復に良い反射エリアです。寝ても疲れが取れない時や夏のクーラー疲れにも有効です。腎臓から尿管、膀胱、そして尿道へつなげていきます。温めながら行うのも効果的です。5本の指先全部が前頭動の反射エリアになります。眉間の奥にある空洞です。頭が重い感じがするときや集中力の低下を感じているときにも有効な反射エリアです。ツーンと感じるぐらいに刺激してあげるとすっきりしていきます。鼻と頭大脳の反射エリアは深呼吸しながら行うことで自律神経を整え、ストレスの軽減にもつながります。親指の真ん中が脳下垂体。一点押しをゆっくり行います。親指の側面、人差し指側、上側が三叉神経、下が小脳です。親指の付け根は首の反射区になります。人差し指と中指の付け根が目の反射区ですね。薬指と小指側が耳の反射区になります。目と耳の反射区は左右交差しているので、右足の場合は左目、左耳になります。甲状腺では新陳代謝を促すチロキシンというホルモンが分泌されています。冷え性、代謝の低下、慢性的なだるさが気になる方に有効です。副甲状腺の反射区は骨の健康や筋肉の痙攣予防に役立ちます。僧帽筋は首から肩、背中上部にかけての大きな筋肉です。この指と指の間からしっかり押し流してあげるとすっきりします。僧帽筋の下が肺気管支のエリアになります。呼吸が浅くなっている方や喘息、咳が続いている方のケアにいい反射区になります。副腎はコルチゾールというストレスに対応するホルモンが分泌されていて、気力の回復にもいい反射区です。続いて右足は肝臓胆嚢の反射区エリアになります。肝臓、胆嚢、そして胃膵臓、十二指腸と一気に流していきます。消化不良を感じているときは肝臓、胆嚢、胃膵臓、十二指腸と
ゆっくり時間をかけて押してみてあげてください。土踏まずが小腸の繁殖エリアです。90% のセロトニンは腸内で作られているので、腸内環境を整えるイメージで広範囲を刺激していきます。右足の大腸エリアは上行結腸と横行結腸です。便秘やお腹の張りに有効です。かかとは生殖腺になります。座骨神経や腰回りの不調にも有効な場所なので、かかとも温めながら刺激を与えてあげるのがおすすめです。足の側面内側が胸椎、腰椎、仙骨一緒に流します。胸椎、腰椎、仙骨からかかとの側面、前立腺、子宮、そして尾骨、くるぶしの周りが股関節、股関節から直腸の反射につなげていきます。足の側面外側が、肩関節、下が肘膝関節です。かかとの側面睾丸卵巣、そして尾骨を流していきます。くるぶしの周りが股関節、股関節から下腹部の反射につなげていきます。足の方は横隔膜から始まります。横隔膜、扁桃腺、下顎、上顎、親指側が喉声帯、小指側が三半規管です。中央部は胸部の反射になります。最後に、下半身リンパ、上半身リンパを流して終了になります。